東京 FM NEXT ART Powered by ENTG Music をお聴きの皆さん、こんばんは、向井大地です。昨年11月、16日にセカンド EP 24をリリースいたしました。この EP は、制作時期は24歳だったんですけど、24歳現在の、自分の音楽性だったりとか感じたことをギュッと詰まった一枚になっておりますので、ぜひぜひチェックをお願いいたします。でライブも近々のものも決まっておりまして、一つ目は、5月27日土曜日で、下北沢で行われているサウンドクルージング2017に出演いたします。僕の他にサーキットイベントなので、いろんなバンドやアーティストが見れますので、ぜひそちらも遊びに来てください。と、もう一つ、次の日、5月28日日曜日にDATS の企画で渋谷の WWW で DATS 雨のパレード向井大使とスリーマンを行います。めちゃくちゃ気合を入れてやっていきますので、ぜひぜひそちらも楽しみにしていてください。詳しい情報や今後のライブなどもオフィシャルサイトで掲載しておりますので、そちらの方もチェックお願いします。あ、ネクストアートにかけて、普段は言えないあんなことやこんなことということなんですけど、そうですね、僕ラジオでも言ったみたいに漫画がすごい好きで、昔は実はずっとシンガーになりたいと思う前は漫画家になりたくて、でその時は原稿用紙だったりとか G ペン丸ペンだったりとか、結構本格的なアイテムを使って漫画を描いてた時期がありました。でなんで挫折したかっていうと、その時は人物が全部同じ角度しか描けなくて諦めたっていうのがカミングアウトです。以上、向井大地でした。ありがとうございます。